お疲れ様です。ラフチャンネルの有馬です。今日の動画はですね、昨日と本日横浜であったハマレプですね、そちらをね、2日間スワクボーラさんのブースにビバさんとね一緒にねお手伝いをさせていただいたんですけど、まあちょっと休憩時間とか合間で、いろんなね、お店のブース見させていただきました。でそちらで今回ね僕が購入してきたものを皆さんにねお見せしていきたいなと思います。結構ね変わってるって言っていいのかな、かなりちょっと見た目が綺麗な個体っていうのを一匹ね、お迎えしているので、まあいろんなね、子たちもいるんですけど、最後にねそのものすごく綺麗な子をねお迎えしたので皆さんにご紹介して終わりたいなと思います。ということで、本日もね最後までゆっくり見ていってください。はい、こちらですね、今回お迎えした生き物その1、ダンゴムシです。今ちょうどね飼育環境に移したんですけど、アンバーダッキーというね種類のダンゴムシですね。まあかなり高価な高級ダンゴムシの部類にね入るんじゃないのかなと思ってるんですけど、こちらを合計8匹ですねお迎えしました。で4匹で、2000円ぐらいだったかなで売っていて、まあ普通にね1匹あたり500円ですから、まあなかなかねお高いあのダンゴムシですけど、まあ2カップということでトータル8匹可愛いですね。やっぱ結構ね、でも今回お迎えさせてもらったアンバーダッキーに関してはサイズがちゃんとねでかいんですよね。もう十分アダルトサイズ、僕の指がこれ、そこそこ大きいでしょ。ちっこいなんかまだ未成熟なやつが4匹入ってるってわけじゃなくて、しっかり育ったね立派なサイズの子たちが4匹入ってるんで、かなり個人的にはまあ良心的というか満足だしてる感じです。可愛いね。やっぱこの暗めの腐葉土の上にこの明るいオレンジ色のね、ちょっと平べったい、普通のダンゴムシと違ってちょっと平べったいですよね、アンバーダッキーのね、子たちがうろうろしてて、やっぱ可愛いですね。めちゃくちゃ可愛い。あーピント合うか、あーピント合ったかな。ちょっとこうサイドがなんかこう隙間が空いてるというか平べったいでしょ。可愛いですよね。可愛いわ。アンバーダッキー可愛いわ。いっぱい増えてくれんかな。まあ、8匹だけだから、まあね、本気で増やしたいんだったら20匹ぐらいまとめてね、入れて一気にスタートした方がまあ増えるんでしょうけど、まあ、初期投資ってやつですね。どうです皆さん。ダンゴムシなかなか興味ない人が大半かと思いますけど、ダンゴムシもね、地味に人気なんでね、うちにはね、マジックポーション、パンダキング、で、あと、モンテネグロだったかな。でアンバーダッキーという形でまず1匹目を迎えしたのはまさかのダンゴムシでした。そして続いて2匹目なんですけど、はい、続いてね、お迎えした子たちなんですけど、まだ入れてないです。ここに入っているのはわかるかな、マジでもダンゴムシなんですよ。またダンゴムシなんですけど、あいたいた、パンダキング、かわいい、パンダキングダンゴムシですね。ここにもねいるんですけど、どうだおめえら、あら、ほら、あー、いいね、いるね、わかりますか、あー、急い、あ、結構動き早いね、マンネキングね。はい、実はね、これなんか、あれだな、金魚の餌入れたらカビてんだな、まあ、よくあることですが、こちら、2匹目をお迎えしたの、ありがとう、ありがとうって書いてますね。はい、何かというと、これ、視聴者の方からいただきました。パンダキングですね、増やされていてたくさん増えたのでよかったらということでね、プレゼントでねパンダキングを、おいパンダキングをいただきましたので、この中にねおいパンダキングとしてパンダキングを入れていきたいと思います。はい、ちょっとね開けました。もう早速ここにねちょこっと見えてますね。ちょっと下置くか。何匹んだろう、おいパンダキング、あー結構いる、しっかりしてるサイズもいるし、あ、結構いる、いっぱい。嬉しいですね。もうこれもうこのまんま入れちゃおうか。このまんま入れちゃおう。わからんくなるから。結構いますね。この下にもいるのかな。よいしょ。あ、結構いる。うわぁ、こんなにいっぱい。嬉しい。嬉しい。80は5匹しかくれんかったけどな。嬉しいわ、これは。ありがとうございます。80さんのパンダキングと一緒にまとめて、
めっちゃ入ってんじゃん。めっちゃわらわらいるじゃん。これ嬉しいですね。パンダキングちょっと一気に増えるかもしれないですね。もうこれこのままバー入れちゃおう。バーっと、はい、バーっと入れちゃいました。はい、ちょっと土の量がね増えましたが、かなりね数増えました。この落下だったかな。もういないよ。早いね、退散するのが早いね。いたいた、オラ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 。ちょっとヤングサイズの子たちがね。はい、ということでちょっと数わかりませんが、うちのね、パンダキングも視聴者さんのおかげで一気にね、数が加速しましたということで、まあわからない人にはね、一体全然こんなのかって、何が楽しいんだという方もいるかもしれませんが、ある程度時間経ってね、まあ、忘れた頃にって言ったら表現がちょっとおかしいかもしれないですけど、見た時に一気に増えてるのがね楽しいんですよね。はい、ということでこんな感じでね、いただいたパンダキングもこの中にね入れて、おいパンダキングしっかり飼育していきたいと思います。そして実はですね、他にも大量のダンゴムシをねお迎えしました。まずこちらから行きましょうか。ゲストロイですね。うわー、そうそうそう、この黄色い三角模様よ、ゲストロイダンゴムシ。いやー、いいですね。はい、こちらも視聴者さんのね CB 個体で、なかなかねいいサイズに育ってますね。で、隣モンテネグロ、まあうちは今飼ってますけどね、さらに大きいサイズですね。こちらも視聴者さんところの CB 個体ですね。めちゃくちゃ立派。すごいな。すごいな。これどういうこと？塗ってんのか、黒の部分は。すごいですね。で、さらに先ほど紹介したパンダキングのね、最終形態ですね。誰の果てがこのサイズですね。こちらも視聴者さんところの CB。かわいいわ。ほんまにかわいい。いや、マジですごいですね。マジですごい。で、マジックポーション。まあ、買ってますけど、最終的にこんぐらい大きくなります。なかなか大きいですね。まあ、ここまで黄色の発色がね、綺麗にはっきり出てくると、相当綺麗な個体ですね。で、今ね、こんな感じでゲストロイ、モンテネグロ、パンダキング、そしてマジックポーション来たんですけども、すんごいレアなやつをお迎えしました。超激レアです。はい、こちら。オーム。一匹ちょっと警戒してますね。一匹ちょっと警戒してますが、まあそれは、まあね、移動があったんで、横浜からね。まあ多少ちょっとストレスが溜まってるんでね、警戒色になってもしょうがないかと思うんですけど、オウム2匹。これまだベビーですね。すごいね。ようこんなん、CB 作れる。ということでね、まあ、実はね、先ほど、飼育ケージに移したもの以外にも、まあ、こんだけの数のね、新しいダンゴムシをね、お迎えさせていただきました。いや、これ嬉しいですね。やっぱり、一度にやっぱこんだけの種類をね、一気にお迎えするのってなかなかできないんでね。いやー、これはね、よく、育てられてますね。はい。そして、次お迎えした子をご紹介したいと思います。最後にお迎えした子、青舌なのは、まあ皆さんね、見たら誰でもね、わかるんじゃないのかなと思うんですけど、おーおーおーと、なんか色、白くね？みたいな。ねえ、この尻尾の感じとか、かなり白いですよね。で、体格がめちゃくちゃいい。この子。ちょっとね、開けてみましょうか。はい、こちらでございまーす。ちょっと待ってくれい。あー、かわいいねー。かわいいねー。はい、こちらの子ですね、キメラアオジタトカゲのシルバーという表現のね、子らしいです。まあ確かにね、他の個体かなりね、黄色い感じ、まあ茶色とか、黄色みの強い感じの子がね、非常に多い印象だったんですけど、わ、この尻尾の方がすごくない？霜降りみたいな感じで、めちゃくちゃ綺麗。はい。で、こちらの子はね、シルバーという表現の子で、まあ全体的にかなり白みがね、強い。ここすごいね。ここ尻尾のとこのこの霜降り具合、えぐくないですか？足のところも綺麗ですね。なんかちょっとこう、わかる人いるかな？国産の山椒のブチ山椒魚とか、あの辺のなんか霜降りの感じにちょっと似てますね、柄の模様が。まあわからない人ぜひちょっと調べてみてください。ブチ山椒魚。いや、かわいいわ、この子。キメラアオジタはちょっと普通のアオジタに比べたら若干気性が荒いとはね、聞いてはいたんですけども、この子はそんなに、さっき座った感じも全然おとなしかったですし、ものすごく綺麗ですね。まあ、アザンとまで言ったら言い過ぎですけど、まあ、そのアザンとかにね、近しいような色合いをね、してる子だと思います。
かわいい、なんか品のある美しい顔してるわ。ちょっとね、顔が若干ね、丸っぽいんですよね、この子。他の子たちもっとこう、鼻先が伸びて、鋭いような感じだったんですけど。あとやっぱこの体格よ、体格。見て、僕の手これっすよ。なかなか、滑覆がいいというか、太くないですか。あー、ごめんね。はい。あー、かわいいじゃん。めちゃくちゃかわいいぞ、こいつ。おとなしいなぁ。意外とおとなしいなぁ。よしよしよし、とか言って、ガブーとか言ったりして。フラグじゃねえぞ。やめろよ。これじゃねえからな。かわいい。かわいいっすね。やっぱね、うち、アンボンアオジタトカゲ、ハルマヘラアオジタトカゲ、そしてこの間ね、お迎えした北アオジタトカゲとね、今、アオジタが3匹いたんですけど、まあ、この方でね、4匹目ということで、結構ね、まあ、皆さんお気づきの方もいると思うんですけど、スキンク系好きなんですよ。待ってくれ待ってくれ。シュナイダースキンクもね、いますし、カラガネとかでグランカナリアもそうだし、グランカナリアもそうですし、普通のね、白天カラガネもそうですし、結構ね、僕、スキンク系のトカゲが好きで、突き進むね。突き進むじゃない。でかくない？結構でかいよね、この子。いや、ここ美しい。まあ、そんな感じでちょっとね、実は青じたものすごく大好きでして、まあ、いろんな感じのね、まあ、特に繁殖とかブリードするぐらいまではね、まだ今の段階では考えてないんですけど、まあ、いろんな感じのね、青じたをちょっと飼育してみたいなという気持ちもありますので、今回ね、お迎えさせていただきました。やっぱこの角度で撮るのと、若干この下から撮るのとで、やっぱ白さの雰囲気はまた変わりますね。あと、思ったよりおとなしい。なんかキメラ結構ね、気性が荒い子が多いって聞いてたんで、なんか、もしかしたらそんな感じなのかなと思ってたんですけど、普通にこの子はなんかおとなしいですね。はい、ということでね、またね、この子の飼育環境とか、多分ね、飼育の何ていうんですかね、運用コース考えたら、シンプルに衣装ケースとかで買う方が買いやすいと思うんですよ。まあしっかり立派なね、裏テナの横幅90とか120とか用意して買うのもいいんですけど、やっぱ空間のね、使い方とか、丸洗いできる、できないとか、まあそういうところを考えると、まあ普通に衣装ケースで買ってあげた方が、まあいいのかなと思ってますので、まあ結構青じたのブリーダーさんとかもね、衣装ケースで買ったりだとかしてますので、ちょっとオリジナルの青じたのケージはね、作りたいなと思ってます。まあケージというか、何ですかね、ブリーダーラック的な感じなのをちょっとイメージはしているので、まあ、おいおいそちらもね、完成したら皆さんにね、ご紹介できたらなと思います。ということで、本日は、横浜レプタイルズワールド2日間ですね、参加した、僕が購入したね、生き物たち、まあ、戦利品ですね、を皆さんにね、超記憶がないでいい。はい、皆さんにね、ご紹介させていただきました。まあ、今後も青じたの動画、できるだけたくさん出していきたいと思いますので、ダメだよ、落ちちゃうから。ぜひね、ラフチャンネル、チャンネル登録して楽しみにしていてください。ダメです。いけません。はい。ということで、本日の動画はこの辺にしておきたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。